序盤に丹下段平とジョーが出会うドヤ街のシーンに勝手に子供たちを出してこれを見た、そう、うん、それを見た、まあ、梶原先生が即もうやってらんねえ、俺は降りるからって言って、嘘、そしてもうそこからも直接対話してで、どうしてもこれが必要だと、うん、で、その千葉哲也だけは俺認めてるから、うん、俺ここは引くみたいな、うん、っていうことが何度も何度もありながら、うん、それは千葉先生がすごい、うん、千葉先生が、うん、いやそれでも僕はこうしたいんですって言って引かないから、だから殺されるかもしれないな、手塚と